おはようございます、おはなならです。今何時？今は5時52分です。にゃんことツーショットで撮れるかし、ね、始まりました。始まり始まり、毎度おなじみのもとさんです。今からメイク始めます。完成。どうですか、マリアゲさんとの撮影。美しいです。本当に一番好き。次はナナちゃんの番です。すごい。何そのサルシは。いいね。行ってきます。うわ、あ、カメラか。すごくない？すごいんですよ。これ撮れてんだ。マリアギさんでーす。ナニャでーす。6歳さん ?6 歳さん ?21 の年です。27の年だ。6歳さんだ。せめて5歳にしてほしかった。姉さん。今日はマリアギさんと撮影なので、楽しいでーす。いつもより2倍楽しいね。ダサいポーズやって。いいね。それはやったことない。それ見たことない。海だ。海で撮影。あの時寒かったもんね。あー、そうだ。まだ寒かったよね。寒かった。あ、その時も YouTube 撮ってましたよね。撮ってた。終わったかな。終わってない。終わってないですね。はい、先輩のグラビア見てどう？感想。え、エロい。私マリアギさんのグラビア一番好きなんで、うん、マリアギさんのグラビアはマリアギさんの世界観だから私は勉強したことでその通りはなりません。一つだけマリアギさんどこかと変えれるってなったらどこ交換する？目。あ、目なんだ。目がめっちゃ好き。てかマリアギさんはマジでいなくないですか、この感じのグラビアの人、うん、リアルでエロい。あんな髪の毛こっぱパッサーできないよ。奈々ちゃんやって、パッサー。できないよ。めっちゃおもろかったよ。1着目終わりました。1着目は2人でポップな感じに撮ってもらいました。ソロカットも浜辺で爽やかに撮ってもらいました。そんな感じです。2着目の組に、はい、レッツラーゴー。2着目行ってきます。ソロかららしいので、バイバーイ。スポーティーな感じです。バイバーイ。終わりましたか。終わりました。海が見えるベッドルームで大人っぽい感じの撮影でした。さて、ソロカットですかね。次ソロカットです。行ってきます。バイバーイ。どうでしたか？いやでも本当コラボなかなかないから楽しかったよね、うんうん、はい、私も初めてなんで。何や、初めてを。いやー、ありがとうございます。ぜひ皆さん見てください。ありがとうございます。マリアギさん、バイバーイ。今日の撮影どうでしたか？今日は外でいっぱい撮ったので焼けちゃいました。ジョンです、こいつは。え、ジョン。なんでしょう。ジョン顔だから。ジョン・レノ。いやでも炊けるかな。え、まあでも鎌倉だからジョンでいった。はい、次はソロカットの撮影に移動しに行きたいと思います。お願いします。お願いします。お願いします。すごい。ここで撮ります。ピッ。
めっちゃいい。すごいね。あ、これピザ焼けんじゃん。すごい。え、すごい。すごい。え、野菜だ。すごい、いいな。こんなお家に住みたい。え、わさびの匂いするってことこれ。ちょっと匂ってみて。しないわ。しないの？しない。今日の軽食はパンです。じゅん。食レポして。パンですね。いや、そのまま。おいしい。おいしい。いただきました。ありがとうございます。ギターでいいよ。階段がしんどかった。眠たそうですね。頑張ります。1着目終わりました。イエーイ。ちょっと大人っぽい感じでした。まあしっとり系だったね。しっとり系でした。ナナちゃん眠たそうだった。眠たかったです。え、次はウサギになります。じゃあウサギになってきてください。せーの、ぴょん。あ、ウサギだ。はい、頑張って。ありえない出会いかな。 OK、 OK。 あれ、4着目終わりました。かわいい感じでした。次へレッツラーゴー。バランパン、トゥルトゥルトゥル、バランパン、トゥルトゥルトゥル、バランパン、トゥルトゥルトゥル、バランパン、トゥルトゥル。ロコガール、セブン、ラストです。これラスト、ラストです。最後にどこかに向かってます。どこ向かってんの？どこだろう。キャップかぶって撮影するの珍しくない？珍しい。確かになくない？ない。でも今日2回もかぶってる。確かに一番初めもかぶったね。似合うって言われたんで調子乗ってかぶってる。うん、似合ってる。イエーイ。ほら似合ってる。近い。絶対見えてない。バイバイ。楽しかったです。バイバーイ。